お疲れちゃんです。ラットです。というわけで今回もクラッシュライブやっていくんですけど、今日はですね、先日ね、サマーイーストゲームというものが、まあこう始まったわけなんですけども、まあそれについてこう話しつつちょっとやっていこうかなと思います。で、これはですね、まあクラロワリーグイーストがあったじゃないですか。そのうちの、リーグイーストでは8チームだったんですけど、そのうちの6チームが、参加して、あとなんかルーキーズチームっていうなんかアマのね、こう集まったチームの合計7チームで行われてる、まあ、クラロワの、まあ、プチ大会みたいな感じですね。で、まあ、簡単にそれを言うとなんか運動会あるじゃないですか。こう、玉入れだったり、リレーだったり、それの、まあ、クラロワ版みたいな感じで、こう、1v1 で何ポイントゲットできるよ、みたいな。で、2v2 とかもあって、2v2 は何ポイントで、チャレンジとかもあって、チャレンジは何ポイントみたいな感じで、なるよと言ったわけなんですけども、それがね、行われました。で、こう、2v2 の部門で、今回僕のね、ライクさんが出場して、2試合あったんですけど、2試合ね、勝ちましたよと、まあ、言ったところで、キックスと、あとは TTG ですね、の試合を、まあちょっとね、軽く見ていけたらいいかなと思います。まあ、久しぶりの 2v2 だったんで、ちょっと今日は動画にしようかなと思いました。で、今回の大会はちょっと緩めなので、あの、監督がね、こう出たりだとか、まあそういったことも可能にはなってます。なので、今回キックスの相手もですね、TTG も、の相手も監督だった人が、こう、一緒にね、試合して出たりとか、いう風なことも見られるんですけど、僕らはガッチガチのね、ガチガチで、やっておりますと、いった感じですね。今のところはなんかチャレンジも試合があって、チャレンジでは、なんかミラーバトルチャレンジか。今、初手も一緒、デッキも全部一緒で鏡が入ってる対バトルで、天狗とは負けちゃったんですけど、焼き鳥は今勝ってる。みたいな感じで、で、今、通別僕らが勝ってて、みたいな感じでございます。で、3週間連続続くんですけど、毎回こう、僕らはね、試合に出る人たちを変えようって話をしてるんで、次はね、こう、どんな 2v2 のペアがあるかとか、まあ、誰が 1v 出るかとか、まあ、全然ね、変わってくるので、ぜひね、これはドズボンさんのチャンネルで放送してもらったりだとか、まあ、みかんさんがミルダムっていうアプリで、生放送、かなとかしてたりもしてたんで、ぜひね、今後見てもらえたらすごい嬉しいかなと。思いやすというわけで、まあ、全部の試合見るとすごい大変なので、何個かね、見ていこうかなと思います。さあ、ここはまずね、キックス相手2試合連続でね、勝てたと言ったところでございますね。これリプレイになるのか、リプレイだったらこうやって見た方がいいのかな。ね、こうやって見た方が良さそうです。ね、で、僕が左の手札かな。僕が左の手札で、ライクさんが右の手札だと思いますね。これないの方がいいのかな。ない方がいいのかな。どうなんだろう。なんか自分で見ててもなんか本当にどっちも変わんないみたいなところありますね。で、なんとですよ、今回偶然にもお互いデッキ系統が一緒っていうね、この高回転のロイ・ジェイ方式マルチでも大暴れしてるデッキをお互いね、お互いのチームがマジで、これやばくないですか。本当の偶然ですね。こう、まあ、クラロワリーグウエストか、ウエストの方ではいろんなデッキ使われてますけど、このロイジェはそんなね、まだ1回使われてるぐらいだったんですけども、なんと初戦からね、被っていくスタイルで、ここのヒースピーがまずライキさん上手いですね。新兵隊、箱から出てきたやつを回復させて、さあ、というところで、カウンター繋げていきます。で、僕らは、まあ、スペルが5プラスの、クエイクか。で、あっちがポイズンプラスの、まあ、ライトニングっていう部分では、まあ、どうなのかなっていうところですが、ボムタワーがまあ解放されたので、お互い施設がね、ごぼうりになってます。さあ、なんとか抑えていきますと言ったところで、今回は、ライクさんとね、普通に家で、各自家でね、こう、通話しながらね、通話でね、やってましたね。なんで、こう、まあ、なんて言うんですかね、特になんもないですけども。そう、通話でやってました。なんかもう各自やってるって感じですね、僕らは。さあ、てなわけで、この、まあ、ロイジェイって、相手の施設がなければ、気持ちほぼ一発は確定で入るじゃないですか。なので、まあ、相手の手札サイクル的にも、置かなければいけないサイクルだったのかもしれないんですけど、ゴボリを結構こう簡単に裂いてくれたんですよ。なので、まあ、ユニットで守られるんですけど、ユニットで守ってくると、ロイジェイがね、通るよって言ったところで、まあ、その代わり僕らは、相手のロイジェイに対して施設を使えてるっていうのが、これでかかったかなと。で、ここね、ちゃんとプリンスが突進する間にスケをね、挟んだりだとか、こうやってヒースピで回復したりだとか、僕もね、こう陰で、結構頑張っております。2v2 だと、
なんかどっちがなんかすごいことしたのかとかほぼわかんないじゃないですか。もうこれは雷吉さんがね、ごぼうりを無理やり回してみたいな、みたいな感じでね、ちょっとお互いが頑張ってる部分をちょっとね、今回ね言えたらいいかなと思いますね。これヒースピとヒースピでお互い一回続けて、でこの時点で正直相手ライトニングあって残り400となると守れねえなってなったんですよ。だからここはもう捨てようっていう判断をしてですね、そうですね、もうここは守らないと。で軽くキングだけ壊されないように後衛処理して、であとはもうこっちのターンと。でここ結構行きたい、攻めたいよなといったところで、さあいいヒースピ追加からのこの雷吉さんのウッドもいいですね。このウッドによって結構相手のユニットを溶かせてますんで、ですが思ったよりね、ロイが入ってる。でここのスケ延命失敗したのは僕です、ごめんなさい。ここはごめんなさい。あー何やってんのとか多分言われてました本当に。なんか僕らそんな感じでねいつもやってるんですけども、さあまあここはね攻めたいんですけども、一回まあ守るかっていう話も多分してましたね。そう、相手としてはもう攻めなきゃ1200を削られるっていうので、逆に僕らは守れば勝手にチャンスが来るよねっていうので、でもここで一回行くんですけど、でもここの一回は軽くですね、ここの一回で決めようとは今思ってなくて、ほんと軽く攻めてるだけで、様子見でね、様子見からのここがね受けれるかどうかっていう、さあプリンス受けますって多分僕言ってましたね。ここでプリンスありますって、さあそしてここでフルカウンターいきますっていう部分で、さあロイジャイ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 いけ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 ってこう右にねこう言って連呼して、ロイジェイが入って、ウェイナイスっていうような感じで、まあね勝ってたかなと。まあこれ1試合目の本当1試合目だったんでね、ちょっと勝ちたいよねっていう話はねちょっとしてましたね。まあその後はジャイ使ってなんか勝ったんですけども、てか今回スケドラ使えるんですよね。スケドラ使えたので勝って、その次ですねテテジェー、au とかいるところなんですけど、 auk は今回出てはないんですけども、さあそこにまず1戦目バルーンでいくと、なんかコカッちゃんが来たんですよね。コカッちゃんこれはですね、1回連携ミスがあったんですよね。バレルに対して相手がメガナイトバレルを作ってきたんですよ。そこで僕はライキさんがランバーでバレルを回収してくれるっすよねみたいな感じで言ってたら、ライキさんは防衛ファイボーみたいな感じのところでちょっとねミスがありましたね。それがなければまあワンチャン勝てた、ツーチャン勝てた、勝てたかなーっていうような試合だったっすね。でまあその後取り返したこの2試合をね見ていこうかなと思いやすー。さあ今回なんとウォールブレイカー、しかも通別ではあまりないヤリゴブリンとコウモリが入ってる高回転ウォールブレイカーデッキを使ってのね、バトルといったところで、さあこれどっち、あ僕は右ですね、今回は僕が右です。テルダ、はい、先ほどと逆ですね。テルダが僕がヤリゴブコウモリの方ですね、小物ゲーミングで。ここはメガヘッドのジャンプ入っちゃうんですけど、ごめんなさいごめんなさいって感じですね。まあいいんじゃねえって、そんぐらいいいんじゃねえって。でライキさんがディガ飛ばせって、うん飛ばさないってポイズンはって僕言うんですけど、ポイズン打たない、全然全然お互いしてほしいこと全然ね、こうまあズレズレなんですけども、まあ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 ここはねエレキで回収しつつウォールブレイカーでね攻めていきます。でメガナイトまあ咲いた後なんで、まあでもここで施設があるよと。で相手のまあミスですね、ウォールブレイカーこうごぼうりで受けるのか箱で受けるのかで、僕がここでマスケをあえて出さずにここねベビーが竹取ってからコウモリでさらに攻めると。でウォールブレイカーはライキさん逆行ってもらってね、でさらにここでスケに竹行くところをザップで調整してね、エレキをぶち飛ばし、まあそんな感じで結構こうやりごぶコウモリをね生かしていきますと。でここやりだけで受けるのは怖かったんでごぼうり使っちゃって、でも相手はこのスケラを他のチームとの対戦の時に使ってたんで、まあ大体のねデッキは覚えたって感じでしたね。さあさあなんか 2v2 でやりごぶコウモリが入ってくる時代が来るなんか思わないですね。なんかウエストの方で使われてたんですよねこれが。そうなのでこれを使ってますね。でこのディガーが変な位置に飛んだのは僕のせいです、ごめんなさい。でこれですね、ここを守りますかって感じなんですけど、守れんのかって感じですね。まあとりあえずデリバリー落として、でライキさんがコウモリ下やるでしょ。で僕は
まあ、ライキさんがディガーですね。これもライキさんが全部やってくれたんですね。ライキさんが防衛ディガーからの防衛ウッドで全防衛してくれてて、僕はただこの間にウォールブレイカーディガーで攻めてるだけっていう、まあ、今の一瞬でこうお互いがこうすべきことみたいなので、勝手にねライキさんが勝手にって言ったらですけど、こう防衛をしっかりしてくれましたね。助かりましたね。なんかそういうのが多いですね。まあお互いも勝手にするしかないんで、 2v2 って言ったら全部喋ると言ったら全部の行動が遅くなるわけで、結構ねちょいちょいこう勝手な行動になるべきなんですけども、それがめっちゃいい感じにね。なんかウッドを持ってるライキさんは結構防衛を常に警戒しないといけないんですね。フリーズを打たれる可能性があるので、常にフリーズのことを考えてウッドをこう警戒しておくのがライキさんで、じゃあ防衛ライキさんが警戒するならその間に何してんだお前ってなっちゃうので、攻めをその間に考えるのがまあ僕みたいな感じで自然になってくるんですけど、ここのムートのなんかね事故っちゃったっすね。ムート受け僕がやりこぶりに出せばいいのに、なんかねやっちゃってダメージ入って、このね500ぐらいダメージ受けたのがめっちゃ痛いんですよね。そしてここで頑張ってもう負けそうじゃないですかこれ、やべえってもう逆行くしかないっすねみたいななって、ここでもう逆再行ぜ案をね今出してて、逆再めっちゃ行くんですけど、ですけどめっちゃ来るじゃないですか。これ見て、バーン！これ見た！見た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 、みんな見た、みんな見た、今の。ダクプリが殴るマスケットが、まあ、裏向いてましたけど、スケが来て、まあ、あれ、ザップ打ってなかったら、ウォールブレイカー2発も入ってないんですよね。あの、ザップ2発、ザップによってウォールブレイカー通していく、スケルトンを、バチコーン縛いていく。さあ、神ザップ打ったのは、ラット選手、ライキ選手、一体どっちのなのだろうか、と気になるところで、まあ、ございますね。見てみましょう。ラッド選手でございました。というわけで、神ザップを決めたラッド選手に拍手をね、ぜひお願いいたします。マジで。本当にね、たまたまね、正直たまたまなんですけど、てかまあ、ザップ打たねえとダメージ取んねえなと思って、ダグブリー殴られるんで、殴られる瞬間にザップ打ったら、たまたまなんかね、骨が3体出てきたんでね、美味しくね。はい。みかんさんとか、ドズさんのね、その放送でも、今のザップで勝てましたね、とこう言われており、すごい気持ちよくなってましたね。まあでもそういうこともできてるのは、全部こう、防衛で、あ、ウッドもう構えてるよとか、フリーズ来たら、まあフリーズ全部俺やるみたいな感じで、ライキさんとね、こうコミュニケーション取れてるのがあるおかげでね、こう、じゃあ俺攻めていいな、みたいな。こう、全部こう、防衛のこととかをライキさんが言ってくれてるので、じゃあ俺攻めちゃおうって感じで、気軽にね、攻めれてるのはね、結構本当にあるんでね。まあ僕のザップのおかげっていうのは間違いないんですけど、ライキさんのねこう掛け声とか、あ、そういう部分もね、まあ助かってますよ先輩と言った部分で、さあここは相手がスペル使ったので攻めちゃおうって感じでランバロイですね。でさっきの試合はクエイクだったんですけども、スケラーの可能性もあるし、いろいろ考えて、僕ら今回ファイブポイズンのねロイジャーに変えましたね。スペルを調整しましたね。まあ、こういうのは 2v2 で結構当たり前と言いますか、よくある光景なんですけど、こう相手のデッキとかによって、こうスペルをね、スペルだったりデッキの中身を1、2枚変えるっていうのは、まあ 1v1 でもなんですけど、2v2 でも結構当たり前にね、行われることで、まあ、ございますと言った感じですね。で、ここ、僕見てほしいです。僕が今コストめっちゃあるんですけど、ヒースピ飛ばしつつポイズン打って、ロイジェイ回復させて、さらにロイジェイ大ダメージからの僕のかわかんないけど、このロケット押しが残ってタワーを削る。これはポイズン、攻めポイズン打ったのと、ヒースピを追加したのは僕です。はい。2v2 あるある、俺の方が頑張ったしってやつですね。これはでもね、でかかったですね、このダメージは。で、ここめっちゃ見てほしいんですけど、僕プリンス出して、ライキさんがロケット押しとランバーを出して、スケラの処理、からのメガが追加されて、コウモリと抑えて、でもライキさんはウッドでスケラを完封、ほぼ完封。これ今の見てほしいんですけど、今のお二人で正直会話してなかったかなって感じなんですけど、今来た瞬間に瞬時に僕は前、ライキさんはスケラでウッド構えてみたいなもういうのをできてるのはもう結構すごいことなんじゃないかなと思ってますね。さあというわけで、ここはマジスケラ受けれないんですけど、ライキさんにウッド回してウッド回してって言ってウッド回してもらって、ゴリゴリね、すごい無理やりウッド回してもらって、なんとかねさあ耐えていくよと。で残り640、残り時間が18秒といったところで、ここ捨ててもいいんですけど、まあ防衛ポイズンあったんで守りますかと思って、ちょっと守りましょうってなって、ラキさん施設置いて、施設置いて、危ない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 、ユニット出してっ
ていうような必死でね、必死にここ耐えたら勝ち、耐えたら勝ち、耐えたら勝ちと思いながら、なんとかギリギリね、まあ、耐えましたと。まあ、言ったところで、最後のあのスケラのダックプリスケラ来た時とかもめっちゃ対応早かったと思うんですけど、ああいう部分が結構ね、まあ、良かったんじゃないかなと思いますね。まあ、ミスはこの試合で一回やったぐらいかな、と思ってて結構ね、良かったんじゃないかなと思います。というわけで、今後ね、もしかしたらラット焼き鳥でも見れるかもしれませんし、まあ、100% 強いでしょう。KK ラットとかもね、あるかもしれないんで、ぜひね、サマイストゲーム、ぜひ応援お願いします。まあ、遊びというかね、こう楽しみながらやってるんでね、ぜひ皆さんもね、見てもらえるといいかなと思います。では、終わります。チャンネル登録と高評価の方もよろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。